はい、どうもご視聴ありがとうございます。ハム太郎でございます。やっていきましょう。レキオの3、ここはねなかなかまた難しいんで、まあね、簡単に言うと、パワーボールですね。パワーボールステージ初って一手で全部倒すのは初めてだったんですけど、まあ、簡単に言うと、この後出てくるツボは3フレ、フードは1フレ、ゴリラは2フレ、こんな感じで、どのキャラにね、何回振れば倒せるかを計算しながらやっていくと、まあ、結構やりやすいんじゃないかなと思います。で、千代ちゃんを連れてきてる理由なんですけれども、もう、このクエストもね、結構多い方が攻略されてると思うんですが、ワンパン狙いでやっていきます。てかね、ボスゲーをね、私の PS で突破できるとあんま思ってないんで、ね、情けない話ですけども、ワンパンを狙っていきます。これも3フレして、とにかく3フレして、壺1個壊して、まあ、その後は流れで、失敗した。まあね、3フレした後狙うっていうのは結構難しいと私は思ってるんで、だったらね、とりあえず3フレして、壺1個倒せば、いい感じに繋がってくれないかなっていうことで、狙ってます。ここもダメだね。やっぱ壺から行かなきゃダメだな。で、角度浅すぎるとやっぱ、減速して止まっちゃうんで、あんま厳しいかな。一応3フレするけど。あ、行ってくれた。これなんとかワンセット。まあ、こんな感じでね、雑魚処理をバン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 していくクエストになります。千代ちゃんは何もできないんで、まあ、気持ち 4P をね、ずらしたぐらいです。あ、で、すいません。お伝えし忘れたんですけど、このバトル3に関しては右下にビットが1個いるんで、そこだけご注意ください。ビットを触っちゃうとね、パワーボール消えちゃうんで。これでなんとか突破。で、ステージ3。今のところは結構、難易度は低めなんですけれども、次がね、そこそこめんどくさいんで、右側にキャラ何体か寄せとくと、楽です。ゴリラ2フレ、フード1フレで。とにかくゴリラ。ゴリラ倒して、その流れで、フード倒す感じですね。フードから行くと、案外、まあ、ビットンとかもあるんで、処理を見せてしまうことが多いと思うんで、できれば右側からこう、ゴリラ倒した後フードで。いやー、ミスったか。あー、ミスった。これミスったのでかいな。多分真ん中のビットンは即死かな。HP。特に動かす必要はないね。千代ちゃんはただただ、縦勘で。いけるか。OK。じゃあ突破で。こっからかな？中ボスで。あの子。なんだっけ。ジューダス。ジューダス登場で。さあ、ここもね、さっきと同じように、レザバリ同士でセット処理していくんですけど、いやー、ミスった。多分これもね、フードから行くのが多分正解なんですよね。フード倒してから、勝ちに突っ込んでいく。なんとかワンセット。さあ、こっちのね、右下のはちょっとやりづらいんですよね。まあ、キャラの配置によってはすぐ行けるんですけど。とりあえず勝ち倒しとくか。価値を倒してあげれば少しでもね、火ダメ減らせる。OK。さあ、雑魚処理は終わった。こっからだね。ジューダスはラウドラみたいな、ラウドラシステムでこう、バリア張ってるんで、最初に割ってから、2フレか。ミスったな。割った後の行動でダメージを稼いでいきます。結構これ難しいよね。2フレ弱点でも結構いくらしいんで狙っていきますと。いやー、それた。マジか。今の当たったと思ったんだけどな。
OK。いやー、難しい。このクエは難しいね、本当に。そしたら、ボスです。とにかく、まずは雑魚処理を頑張りますと。それでゴリラ。ゴリラ倒しいの。ツボか。ツボさえ処理しちゃえば SS で流れていけそうな感じがする。いや、ミスった。これは難しいな。10ターンあるんで、できれば千代は2段階目貯めてから打ちたいんですよね。なんか、ミリ残しで失敗するパターンがあるらしいんで、それは避けていきたい。さあ、雑魚処理は終わった。千代の場所もまあ、サンフレしやすいっちゃしやすいんだけど、いやー、そこ来るか。あー、そうで、いいね。その辺にいてくれると嬉しい。で、ジューラスを少しでも削っときます。倒さない程度で。いいね、こんだけ多分削れてれば一撃でいけるんじゃないかな。麻痺はやめて、麻痺はやめて。 OK。 さあ、どうするか。ちょっと千代ちゃんを上に上げたい。これはいい位置なんじゃないか。 SS 行きましょう。サンフレ角度によってこれ失敗するよな。これでいいか。ちょっと強気でサンフレのみですけど。頼むよ。弱点 OK。さあ、やっとここで歴を回れると思いきや、まだルーインが運極じゃないんで、ルーイン運極にしてから、いこうと思います。ご視聴ありがとうございました。ハム太郎でございます。よろしければチャンネル登録よろしくお願いいたします。じゃあ、バイバイ。